しないよね。さゆちゃんのお姉ちゃんはね、全女性との憧れと言っても過言じゃないね。憧れ。あったかいトマト無理。スポーツしてるアマネは超かっこいいよ。二つのはなんと鉄仮面。鉄仮面見て、キラモントラカの死んだねえねえ、家でのアマネってどんな感じ？やっぱ頼れるお姉ちゃん？家では結構抜けてたりして。家では、お姉ちゃん、また晩ご飯前に。ごめんなさい。家でのお姉ちゃんは大人っぽくてかっこいいんです。私もお姉ちゃんみたいな素敵な人になりたいな。